疲れ様です。お疲れ様です。いや、はい、ちょっとね、またここのとこ、僕ちょっと忙しさを言い訳にですね、はい、ちょっと YouTube 不在にしておりまして、はい、大変申し訳ございません。申し訳ございません。また僕はね、はい、明日定休日で、はい、あれ今度定休日は明日と明後日です。あ早い、はい、そして力強い、ありがとうございます。連休なわけですね。はい、そうですね。連休です。僕はですね、明日はですね、セミナー活動でですね、はい、仙台の方に行って、はい、ちょっとお勉強会をしてくるということで、で明後日に帰ってくるという予定になってるんですけど、はいはい、渡辺さんはこの連休のご予定は？また大きなご予定はないですね、はいはい、ないですけど、うん、どうですかね。大きなご予定もなく、向上心もあまりなく。向上心は持ってます。ああ、そうなんですか。向上心は持ってますよ。どんなこう過ごし方を心がけようと。いや、もう何かこの、うん、まああれですね。でもただ、うん、まあ、新入生とかが、うん、こう今度大学近くも今だいぶ動いてるらしいので、うん、ちょっと様子を伺いに。うちのお店はね、はい、あのすぐそばに大学がありますから、はいはい、まあ、大学生のお客さんもね、うん、まあ、たくさん来ていただくん で、ね、また新入生とかね、はいはいはい、新たな出会いに向けて、そうですね、そこにちょっと何かしてくれるんですか。はい、ちょっと、まあ、あのうちらのこう、うん、お仕事的にも、うん、こうモデルさんとかこう、うん、探したりもするじゃないですか。はいはいはい、ちょっとそういうのもこう含めつつ、今ね、でもなかなかねコロナもあって、まあ、あんまりこう、まあ、そうなんですけどね、積極的にね、うん、声をかけたりっていうのはちょっとはばかられますから、まあ、嫌われないようにね、まあまあ、そうですね、そこは、はいはい、していただきたいなと。嫌われないようにして、ね、はい、伊藤さんは、はい、ですね、私はですね、うん、6日の日にうちの店ミーティングがあります、うんうん、あ、そうなんですか。はい、そうです、そうです、はい、ミーティングがあるので、はい、それまでに、はい、提出しないといけない資料があるので、はい、それの作成ですね。あ、なるほど、はい、そんな2日間もかからない。かかる、かからないでしょさ。それでだらだらやるから2日間でしょ。だからそのまるで2日間もうなんかもうびっちりそれやらなきゃいけないみたいに聞こえなくもないけど、うん、ね、うん、30分ぐらいちょっとその資料の用意とかしたら、うん、ね、3時間ぐらいちょっとイチャイチャして、うん、でまた30分ぐらいちょっと、あ、そうだやらなきゃとか、そう、違う違う、そういう感じは伊藤さん、そういう感じにしたいんだけど、うん、まあいいけどさ、うん、できないんだよ、本当に。まあまあいいけど、うん、じゃあダラダラした休みってことはね。違う、伊藤さんはね、あとは、まあ、うん、朝方、うん、ちょっと海行ってこようかなと思って。海、海、うん、まだだって伊藤さんの大好きなキス釣りは、うん、まだ若干早いのかなっていうお声もね、そうですね、うん、あるけど、さんからも早いって言われたけど、うんうんうん、それはあれですか、竿を投げてくるんですか。はい、投げる練習を。いや、どうせならちょっとほら餌つけて、うん、実際にどうなのかリサーチも兼ねてやってきてくださいよ、うん、もう釣れるか釣れないか、もう実際釣れましたとかさ、はいはい、おう、釣れね。いや、釣れねえかどうかは分かんないじゃないですか。あ、それは。じゃあそうしましょうか、うん、はい、うん、もうすでにね、いるかもしれない。まあ、だいたい旬というと5月あたりなんていうね、はい、お話が多いですけど、うん、まあ、これは分からないですよ、もの、まあ、そうですよね、生き物の世界ですし、はいはい、また水温の問題とかね、あの海環境なんていうのはさ、はい、我々には分からないですから、まあ、そうですね、でもしかしたらもういけるかもしれないし、確かに、ね、ちょっとドキドキしてね、うん、いいじゃないですか。はい、まあ、練習がてら、うん、じゃあ、はいはい、餌をつけて、うん、要するに、る、僕は2日間連休を仕事で、はい、過ごす中、うん、お二人は、はい、比較的ダラダラと過ごすっていうまとめでございますね。思いっきり遊んでやるぜ。ああ、いいじゃない。で今やるぜのぜのあたりでちょっとまた今喉が詰まり気味になってましたね。今ね、そうね、なんか最近なんかちょっとタン絡みちょっとあれじゃないですか。生活習慣見直した方がいいですよ。食べ物、飲み物、うん、ね、うん、そうなんだよね。その辺もそうだし、食生活もそうだし、伊藤さん、ちょっと見直した方がいいんじゃないですか。そうなの。私ね、うん、ちょっと見直そうと思っているんだ。あ、何、なんか具体的に見直すポイントなんかあるんですか。ないけど。ないですね。ないけど、はい、ほら、あの、やめてもらっていいですか。あんまり深掘りできない話でこう、この動画で切り込んでくるのやめてもらっていいですか。ね、そうだよね。うん、まあ、でも、うん、気をつけようと思ってるよ。
うんうん、まあ、気持ちとしてはね、うん、はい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 、まあそれだけ、うんうん、まあみんなそうかもしれないですね、うん、ね、でね、僕は最近ですね、はい、そうだね、 YouTube でもあの後で上げた方がいいなとは思うんですけど、うん、はいはい、最近僕あの新しいカメラにちょっと入れ替えまして、はい、まあ、ルミックス GH6 っていうね、うん、カメラにしたんですけど、うん、はい、まあ、今回はですね、僕はその新しい機材を入れたことで、うん、改めてもう一回一から勉強をし直そうぐらいの気持ちで、はいはいはい、本当にその機材の使い方から、うん、いろんなその設定から、うん、なんか機能をね、はい、無駄遣いしないように、で今ちょっと、まあ、練習も兼ねて、はい、お店の様子とかサロンワークの様子とかをね、うん、撮って編集したりとかしていて、うん、いや、まあ本当に全然まだまだなんか本当アマチュアが趣味でやってるレベルなんですけど、うん、まあでもやっぱりね、なんか雰囲気いいのが何個か撮れたりしてね、まあちょっとそれもこちらの方でね紹介して見ていただけるようにね、ぜひぜひしようかなとは思っておりますが、はい、やっぱりね、この新しいものを手にした時に、うん、人間ね、どうしてもね、まあ本当に初めてそのもの自体にこうチャレンジするって時は別ですけど、はい、例えば写真やカメラや動画はね、僕はまあまあしばらくここ何年かいじってるんで、うん、なんとなくは自分の中で使い方ってあるわけですよ、はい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 、ね、そうするとその新しい機材が来ても、うん、まあそんなにね勉強しなくてもさ、基本的なことはできるわけですよ、はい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 、でしかもこうスペックが上がってる機材ですから、うん、まあ今までよりもまた綺麗に撮れるとか、うん、そういうのはそうなんですけど、うん、それではね、うん、自分自身のスキルはね、うん、上がらないと、うん、ね、自分自身が変わらないと思いまして、はいはい、今回はですね、結構長時間にわたるレビュー動画をしっかりと見たりですね、はいはい、いろんな解説をしている方のお話をですね、うん、俺もこれ知ってるからっつって飛ばしたりしないで、うん、しっかりこう最初から最後まで見たりですね、うん、して、うん、もう一回自分が知ってることもそして知らないことも、うん、自分が今までやってたことも、うん、今まで自分がやってなかったことも含めて、うん、もう一回しっかりと身につけていこうと思ってね、はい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 、お勉強してるんですよ、はい、でね、これ不思議なもんでね、うん、まあ、つまり簡単に言うと、はい、丁寧に扱おうと、うん、丁寧に取り組もうと思ってね、はいはい、そうするとね、いろんなことにおいて自分ちょっと僕が話してるんですよ今。なんでもない、ね、なんでもない、なんでもない。もう手かかない。余計かゆくない、かかない。はい、ね、うん、一つのことを丁寧にすると、はい、他のこと、うん、もう自分のなんか行いが全般的に丁寧になるんですよ。わかる。なるほど。わからないじゃない。何に対してわかってるの？バリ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 。人の話聞き、つまりあれですよ、ね、うん、そのカメラのことを学びながらも、うん、まあ、その他のことにもそうなるってことですよね。そう、だからカメラを今回は丁寧に扱って知識も丁寧に勉強し直して、はいはいはい、自分の理解ももう一回丁寧に理解していこうってすると、はい、まあ、例えば単純にこの仕事の所作もなんか無意識に丁寧になるんですよ、さらに。あ、うん、もう極端なこと言ったらなんか歩き方から、はあ、家での例えばなんかその洋服の畳み方から、お、うん、とにかく物事全般において丁寧にしようという人間になるんですよ、はい、それはあれですか、うん、もうその意識的なことですか、多分意識的なことなんじゃないですか、はあ、関連していくんでしょうね。なるほど。だから伊藤さんみたいにやっぱり1個なんか雑にする人って結局全般的に雑になってくるんですよね、はい、待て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 、うん、そう僕もそうですけど、うん、やっぱ ね、 その丁寧にってのってね、はいはい、すごく大事なことだなってことをね、はいはい、改めて今実感してるんですよ。わかるわかるんですか？わかる。何がわかるんですか？だからさ、うん、例えばだよ、うん、例えばやっぱりさ、きちっとさ、綺麗に掃除をした後とかはさ、うん、やっぱりさ、そう、うん、なんかこう、ちょっとしたことでもまた丁寧にさ、うん、しようとするじゃん、うん、ね、うんうん、いや、だからそれが伊藤さんの所作には見て取れないからそうだよ、って思ってるわけですけど、まあ、うん、違う、そう、違うんですか、うん、なんか僕が最近ちょっと慎重してここに何を置いておこうかなって今考え中の僕のワゴンに
伊藤さんなんかその辺の荷物詰め込んだり何が丁寧になってるのかちょっと分かんないんですよね。なんで私だって分かったの、何なんだろうと思ってね、何を言ってるんだろうと思って、まあ伊藤さんの言う丁寧ともうそもそも僕の言う丁寧のね、ああ、まあ、このレベルが、うん、レベルがちょっと違う話なんでまあ伊藤さん伊藤さんでもしかしたらそう思ってるのかもしれないですけど、残念ながら僕には1ミリも伝わってこないというね残念な結果なだけなんですけど、はい、いややっぱりね、あの渡辺さんもね、はい、今年ね、はい、もう今2022年に入ってもうすでにだから4ヶ月目に今入ってるわけですけど、はいはいはい、渡辺さんの今年のテーマ何でしたっけ。人から必要とされる美容師、まあ、美容師っていうか、まあ、必要とされる存在になることですね。ってことですよね、はいはい、つまり渡辺さんのあらゆる言動思考が、はい、そのテーマに基づいていなければならないわけですよ。そうですね、ね、そうですね、なんか分かる人だけ分かってくださいっていうよりは、はい、やっぱりいろんな人に自分が必要とされるべく、うん、だから僕はこういうことを考えるようになった、うんうん、だから僕はこういうことを心がけるようになった、うん、だから僕はこういうふうに所作を気をつけるようになった、うん、これがね人に伝わって初めてその自分のテーマが叶っていくわけじゃないですか。そうですね、そこをねもう一回ねちょっとね自問自答でやっていくといいんじゃないかなって、はいはいはい、うん、まあ、その3ヶ月経って、まあ、ワンクールが終わって今ツークール目に入ったんで、はい、やっぱその自分のテーマに対するね、うん、ツークール目の取り組みっていうのを意識してもいいんじゃないかなっていうふうにね、はいはい、思うわけですけど、はい、うん、了解です、ね、伊藤さんは何だっけ、なかったんだっけか。テーマ決めてない、フリーランス。フリーランスね、まあ、フラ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 してる、うん、まあ、だからまあある意味で言うとそのテーマにのっとってね、うん、しっかりと、だから一番テーマに、ね、対してまっすぐなのはもしかしたら伊藤さんかもしれない。あ、そっか、うん、見習ってくれた前、言った通りに、ね、ほらちょっとちょっとイライラしたでしょ、はい、ちょっとね、え、何言ってんだろうこいつっていうねちょっとイライラもするんですけど、はいはいはい、まあでもね、はい、天気はいいの明日明後日とかは。あ、天気ですか、わかんないです。どうなんですか、ほらだって海行くって言ってるぐらいなのに天気気にしないとさ。そうですね、うん、ちょっとパッと見ましょうか。ちょっとパッと見てみようか、はい、明日はですね新潟はですね、はい、雨じゃん、雲時々傘。ダメだね、よろしくないですね。ああ、ダメだな。火曜日はで、火曜日が、はあ、雨から雨か太陽、うん、だから明日がちょっと崩れ気味で火曜日に向けて持ちこ直してくるみたいな雰囲気。まあでもそんな強い雨ではなさそうな雰囲気だけどね、うん、だけど、うん、あれだね、火曜日は完全に風向きが西、うんうん、っていうとどういうこと、うん、あ、海のね、海の風向きが西だと、うんうん、あの波がちょっと荒れるんだよね、うん、すごい。あ、そういうことなんですね、うん、同じ例えば2メートルの風って言っても、うん、風向きによって、うん、波が波が立ったり海が割とこう穏やかだったり、同じ風が吹いててもね方向で全然違うんだけど、西が入ってる時と、うん、西と北が入ってる時は、うん、あの私たちのね、うん、ホームベース、私たちのホームタウンはダメなんて、あ、波がすごいんさからダメ。あの、あんまその広がらない会話でなんか無駄な時間使うのやめてもらっていいですかね。そう、明日ダメだ、ね、まあ、とにかく天気は若干若干悪い、ちょっと、うん、そっか、まあ曇り気味でも分かんないよね。最近さ天気予報で曇りとか言ってたけど、朝起きたらすっげー天気いいけどみたいな時もあるよね。これは油断せずに、いや、そうですね、ね、渡辺さん、はい、休みだからといって、はい、なんか遅くまで寝てないで、はい、そうですね、ピシッと起きて、はい、もう晴れ間が見えたら、はい、その晴れ間を逃さず、はい、無駄にせず、そうですね、ね、そうそう、うん、まあ一般の方はね、はい、今日が日曜日で週末を過ごして、ええ、ね、明日からまた1週間、そうですね、っていう感じでございましょうかね。そうです、そうです。もう我々はもう当たり前ですけど土日は仕事でね、まあ、その平日休みというシフトで仕事をしてますから、はい、ただ今日あれ何だったんだろう、お客さんが見てた YouTube かなんかの音だったのかな、うん、4時ぐらいかな、4時5時ぐらいに、うん、サザエさんが鳴ってたんですよ。サザエです、あー、うん、あ、多分お客さんの子供がなんか YouTube 見ててるその音だったと思うんだけど、だからサザエさんのテテンテンテテンテテンテンテテンテテンテンテテンテンポンみたいなね、なんか久しぶりにサザエさんの音聞いたら、しかも今日ほら一応日曜日じゃん、
なんかやっぱりほら、あのサザエさんシンドロームっていう言葉が昔あったように、あ、ありましたね、なんかあのサザエさん聞くと、あ、日曜日が終わる、もう月曜日が来るみたいな、はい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 、ちょっと憂鬱になるみたいな、はいはい、まあ、僕別に憂鬱まではならないけど、うん、なんだろう、なんとなく、あ、日曜日が終わるんだなっていう、そういう、ちょっとそういう気分になった、はいはいはい、あ、そっか、うん、サザエさん、うん、そうですね、そういうの言いました ね、うん、ね、そういうのあったよね、昔ね、はいはいはい、ね、まあでもあのサザエさんで今思い出したけど、はい、サザエさんってあの終わるときに最後、はい、僕が覚えてるのだとサザエさんがなんかこうピッて投げてパクってやって、うん、うんうんうんとかってなんかそういうシーン、うん、喉に突っかかったみたいな、ちょっと、うん、一瞬みたいな、そちょっとあったんだよ、うん、はいはい、でもなんかあれ真似して本当に子供が喉に突っかえると危ないとか、うん、なんとか言ってそのシーンがなくなったんだよね、あ、そうなんですね、うん、なんかまあどうなんか厳しいねって、で最近いろんな本当そういう表現とかコンプライアンスとか本当にこう、うん、まあ、あの厳しいというかね、うん、なんかそういうところもあって、はい、こういう表現をしていくっていうのは非常にデリケートなことにもなってきてるんでね、はいはい、まあ、伊藤さんなんてほらもうなんか突然ねなんかわけわかんないこと言い出したりとか、何を言うてんのみたいな時とかあるから気をつけないと、まあ、これはほら収録だから、そうですね、まあまあまあ、ね、よっぽどひどいことを言った時はカットすればいいんだけど、はいはい、ね、この間のライブ配信とかさ、よろしくないですね、ああいう生放送だから、はい、ちょっと伊藤さん何言うてんのみたいな時とかあるから、はい、ね、これ気をつけていかないと、いや、まずいです、今後大丈夫ですか、うん、私大丈夫、すごい、もう本当に羨ましいよね、この素晴らしい自信、自信を持つのに何の根拠もいらないっていうね、うん、いやもうそのそうですね、いや素晴らしい才能だと思いますよ、そうでしょ、うん、まあ、そもそも自信なんてのはね、はい、自分を信じると書いて自分、はい、ね、自信ですから、自信ですか、まあ、自分を信じるのにね、はい、条件や根拠なんかいらないって、まあ、そう言われてしまえばそれもそうだよ、うん、ね、すごい、まあ、これ以上喋ってるとですね、はい、本当に伊藤さんに対して僕はストレスが爆発してマックスゲージを超えてしまいそうですからね、はいはいはい、まあ、今日はこう楽しいうちに、はい、ね、やめとこうということでね、はい、ってことで、次はですね、はい、水曜日、そうですね、ね、僕はセミナー帰り仙台帰りで、はい、水曜日にお会いできるんじゃないかなと、はい、いうふうに思っておりますということで、はい、また次の動画でお会いしましょう、お疲れ様でした、お疲れ様でした、お疲れ様でした、いいな、君たちは連休でな、はい、頑張ってください、頑張れ頑張れ。